11月4日、ふーさんとのぼです。今朝はゆっくり起きて、アラサイ砂岩走ってます。絶好の自転車日和です。本田航空の対岸のお寺のイチョウも、これぐらい色づいてます。今日は11月4日。あとちょっとで黄色くなるかな。早くしないと冬が来ちゃうぞ。おうおう、ピロンピロン。ん、どこ行った。ああ、寄ってきた寄ってきた寄ってきた。そんなに。君はなんだ。ヘビくんです。声かけたら好かれちゃいました。元気でね。固まってちゃわかんないよ。お、ゆっくりして。お、ぴょんぴょんするぞ。怖いよ怖いよ。やる気満々、やる気満々のヘビくんです。おー、すごいぞ。場所はここです。こんなところでこの子に出会いました。こっち来んのかな。おー、来る気満々。おおおお、帰ってっちゃった。じゃあね、バイバイ。元気でね。最近気になってるお店です。今日はお休みらしい。高尾桜公園、ふーさん、今日はここでゆっくりすることに決めました。12月7日からイルミネーション始まるよ。今日のテーマは遠足です。ちょっと食べちゃって。あ、何これ、何これ。クモさんだと思う。あるね、都内で初登場だった。暑いからこっち向きがいいみたい。おやつはいくらまで。いくらだった、小学校の頃とか。200円ぐらいじゃないか。そんなだっけ。おやつは200円まで。山は霞んで見えません。ふーさん、この桜は小福桜。いっぱい咲いてるね。うん、本当いっぱい咲いてんだよ。満開の小福桜です。今日は秋空、ススキを見ながら午後のライドでした。綺麗綺麗。じゃあね、バイバイ。荒川、秋満喫でした。